なんとここバングラデシュにはですね、日本の列車が最近走り出したそのカオスの列車の代わりに、実際にホームに行ってみたいなと思います。で、駅のホームもかなり日本っぽい作りですね。この下のね、大理石みたいなやつと、マジこれ日本って思うぐらいの、クオリティの高さです。電車が皆さん来ました。いやもう列車の感じと音がもうこれは日本でございます。